次に村上文吉君。委員長。村上君。生活の党の村上文吉でございます。もう質問事項もダブル部分も相当数あると思います。ただ、やはり重要な案件でございますので、注目しますけれども、また新たな、ご答弁をいただきたいと思います。どうぞよろしくお願いいたしたいと思います。まず本法案でございますけれども、何よりも、障害者差別をなくして、また基本的人権を守る、それが最大の目的だと思います。合わせて、今回、障害者権利条約締結に向けての、国内法の整備という位置づけもございます。そういう中で、大臣にお尋ねをしたいと思いますが、まずこの、障害者権利条約における差別の禁止に十分対応した、法案となっているのかどうか、大臣のご認識を伺いたいと思います。合わせて、それだけではなくて、やはり、今回の法案は障害者差別撤廃への第一歩に過ぎません。やはり残された課題というものもたくさんあります。そしてその課題をいかに、解決をしていくか、これも大変重要な問題だと思います。大臣のご見解、ご認識をまずお伺いしたいと思います。森大臣。お答えいたします。本法案は障害者権利条約の締結に向けた必要な国内法の整備になっているというふうに理解をしております。これまで政府は障害者権利条約の締結に向けた必要な国内法の整備をはじめとする我が国の障害者に係る制度の集中的な改革として、障害者基本法の改正、障害者総合支援法の制定等に取り組んできたところでありますが、本法の制定により横断的な課題については所要の措置を講じたことになるものと認識をしております。今後とも障害者施策全体の推進の中で社会的な情勢の変化等、必要に応じた検討を行うことが重要であると考えております。委員長。村上君。それでは中身の話に移りたいと思います。これもすでに、質疑がされた件ではございますけれども、この本法案は、障害者基本法を具体化をするというのが大きな目的であります。しかし特に第4条の1項で、障害を理由とする差別等の権利侵害行為の禁止と規定をし、明確に差別の禁止を謳っております。その一方、本法案はですね、差別の解消という表現になっております。この理由、これも先ほど言っていただきましたけれども、その理由と障害者基本法と本法案との関係について、より分かりやすくご説明をいただきたいと思います。森大臣。本法案は障害者基本法第4条に規定された差別の禁止の基本原則を具体化し、差別の禁止に関するより具体的な規定を示し、それが遵守されるような具体的な措置等を定めるものであります。なお、本法案の名称につきましては、本法案が差別を禁止するとともに、それを社会において実効的に推進するための基本方針や指針の策定等の措置、相談・紛争解決の体制整備等の国や地方公共団体における支援措置についても定めており、これらを通じて差別のない社会を目指すものとして差別の解消という文言を用いております。村上君。
それでは次に、外務省にお尋ねをしたいと思います。実は同じような国内法の整備の中で、ハーグ条約締結に向けて、国内法が整備をされました。その時の議論で、いわゆる条約の趣旨と国内法にズレがあるのではないかという議論がありました。本法案も、障害者権利条約締結に向けての国内法の整備として、差別の禁止と、差別の解消という言葉を書き換えてしまったということにおいて、条約上問題ないのかどうか、その点についての見解をお尋ねしたいと思います。審議参事官。お答え申し上げます。委員からもご指摘ございましたとおり、障害者の権利条約の方につきましては、第5条の2におきまして、締約国は障害に基づくあらゆる差別を禁止するものとしと規定しております。で、私のもといたしましては、この条約と法律の関係でございますけれども、平成23年に成立いたしました改正障害者基本法の、4条の1項におきまして、何人も障害者に対して障害を理由として差別することその他の権利利益を侵害する行為をしてはならないということが規定されましたので、そのことをもって条約の国内的な実施は確保されているというふうに理解をしております。その上で今大臣からも説明がございましたとおり、今ご審議いただいておりますこの差別解消推進法案というのは、その基本法の基本的な理念を具体化すると、そして措置を定めるものだというふうに整理しております。村上君。ありがとうございました。ぜひ、そこがないとは思いますけれども、せっかく国内法を整備したわけですから、条約締結に向けて、進展することを願いたいと思います。それでは一問だけ法案からちょっと外れまして、お尋ねをしたいと思います。それは障害者の表記に関する検討の問題でございます。この障害者の表記の件については平成21年12月にですね、鳩山内閣の時に、閣議決定により設置をされました、障害者制度改革推進本部において法令等における障害の表記のあり方に関する検討等を行うこととされ、同本部のもとに、置かれた障害者制度改革推進会議のもとで、検討が進められるということになっておりました。その後さまざまなヒアリングをされたと聞いておりますけれども、現内閣においてもこの障害者の表記について検討をされているのか、その点について、お尋ねをさせていただきたいと思います。山崎政策統括官。お答え申し上げます。ご指摘の障害者の表記でございますが、ご指摘のように平成21年の障害者制度改革推進本部におきまして、障害の表記のあり方に関する検討等を行うとこうなってございます。それを踏まえまして、障害当事者の方も参加した障害者制度改革推進会議、これにおいて検討されたわけでございますが、平成22年の12月の第二次取りまとめにおきまして、これに関しまして見解の一致を結局見なかったため、現時点においては新たに特定の表記に決定することは困難であると判断せざるを得ないという、そういう形の第二次意見が出されてございます。したがいまして、これに関しましてはさまざまなご意見があるということで、なかなか見解の一致を見ない今状態でございます。そういった状況を踏まえながらも、政府として引き続きどういう形があり得るか検討を続けていると、こういう状況でございます。村上君。さまざまな意見があることはもう全国承知の上で、こういう会議が持たれているわけです。やはり、障害者の方々の思いというものも受け止めながら、この表記の問題についても、結論を出すべきではないかなと、そのことを指摘をさせていただきたいと思います。
それでは、法案の中の中の質問をさせていただきたいと思います。これも先ほど質疑がございましたけれども、第2章にですね、定められた差別の解消の推進に関する基本方針とあります。これ先ほどいつまでにスケジュール感をという質疑が質問がございました。その答えを私も聞いておりますので、重ねて申し上げませんけれども、しかし、この第6条の中でその基本方針に掲げる事項4項目挙げております。また、それを、内閣総理大臣が閣議決定、作成をして閣議決定をするまでに障害者の皆さんの意見をあらかじめ聞く、障害者政策委員会の意見を聞きながら、取りまとめていくという条文も入っております。これだけの具体的なことがあるわけですから、当然スケジュールというのは立てるのが当たり前ではないでしょうか。その点についてお尋ねをしたいと思います。山崎政策統括官。お答え申し上げます。先ほど ご質問いただきました点でございと同じでございますけれど、ご指摘のように基本方針、さらにガイドラインの策定は非常に重要な要素になってまいります。それに関しましては、障害者等のご意見をお伺いしながら決めていくというプロセスに入りますが、できるだけ早く、この基本方針とガイドラインの策定を進めていきたいと考えてございます。まだ具体的な日時スケジュール等まで固めてございませんが、いずれにいたしましてもこれを早めに作りまして、国民事業者さまざまな方々に対する周知徹底に十分な時間を置いていきたいと、このように考えている次第でございます。村上君。どうぞ。この件に関しては大臣の見解を伺いたいと思いますけれども、その前にですね、事業者の合理的配慮の提供を、努力義務とした理由、これもお尋ねしたかったんですけれども、これもお答えをもうすでにいただいております。それで具体的な事例として、ご見解を伺いたいのですけれども、例えばですね、幼稚園あるいはまた保育園、小中学校、小中高、公立私立がございます。公立については義務化はされるということですけれども、私立学校の場合はいわゆる努力義務になってしまう。先ほど下大臣が指導勧告をするので、問題はないんだというような答弁ございました。それだったら義務化すべきではないかなと私は思います。そういう点について、ご見解を伺いたいと思います。森大臣。本法案における合理的配慮の提供については、国や地方公共団体などの公的な主体については、率先して差別の解消に取り組むことが要請されることから、法的義務を課している一方で、私立の保育園や学校を含めた事業者に対しては、障害者と相手方の関係は様々であり、求められる配慮も多種多様であることから、努力義務とした上で、主務大臣の定める対応指針により、自発的な取り組みを促すこととしております。いずれにせよ、公立、私立にかかわらず、どのような配慮が必要なのかということに変わりはないものと考えておりますので、基本方針の作成等にあたっては、このような観点も踏まえ、検討してまいりたいと思います。村上君。私が危惧するのは、具体的にこの法律が施行されたときにですね、現場で、いろんな問題が生じる、公立行っている、私立行っている子どもにとって、その教育の均等、機会均等も、あるいはまた教育環境に差が出てしまうという恐れがないのかなと、そういう恐れがあるので、指摘をさせていただきたいと思います。そして最後に、これも何度か出ております、施工期日がですね、3年を経過をする、そして見直しもその3年後という内容になっておりますけれども、やはり今までの議論を待つまでもなく、やはり障害者差別を解消するという大きな目的のためには、こういう規定にとらわれず、少しでも早く
施行し、そして様々な問題点についての見直しを図っていく、そのことが政府に強く求められると思います。その点に関して、大臣のご見解を、また決意をお伺いをして、私の質問を終わります。これ大臣、本法案に基づく差別の解消にあたる取り組みが円滑に行われるためには、あらかじめ関係者の意見を十分に踏まえた上で、基本方針や指針等を適切に定めるとともに、国民に対し本法の趣旨や基本方針、指針等の内容を十分に周知しておくことが不可欠であります。本法案の検討にあたり、パブリックコメントや全国8カ所で開催した地域フォーラムにおいても、本法の施行にあたっては十分な周知期間、準備期間を設けてほしいとの意見が寄せられております。このため基本方針等の作成及び国民への周知期間を適切に確保するために、約3年の準備期間を設け、平成28年4月1日を施行日としたところでございます。委員長、村上君。ありがとうございました。そういうご答弁は分かるんですけれども、やっぱりこの法律に心を入れていく、そのことがやっぱり必要だと思います。そのためにも、今も、答弁がありましたけれども、しかし少しでも前倒しをしていくという、強い思いをどうぞ、この法律施行に向けて、体現をしていただきたいな、心からお願いを申し上げて、質問を終わります。ありがとうございました。